健一さんが、混んでるだけに出るということでね、マシンを持ってきてくれてるんですけども、健一さんのマシン名ね、シークレットマイハート、ケミストリーの曲ですかね。ありそうや。ありそうですね。これ名前この文やばないですけど、字下手くそやから。いやこれ健一さんが送ってきたんですよ。一晩考えておく。さあ、ケンイさん、コンデル行ってきまーす。コンデルでーす。どこかな、ケンイさんのやつ。あ、あれか。ありましたよ。ケンイさんのシークレットオブマイハートです。あ、でも、かっこいいですね。これねえ、あのウィンズがすごいいい味だし、隣に浩平さんおるのきついな。まっすね、お前横でイカつくぐるぐる回ってる浩平さんがいますね。まっすね、これ嫌やな。浩平さんおるのきついよ。これ一回ツーショットで撮ってきてるんだけど、浩平さんすごいな、やっぱりめっちゃすごいよ、やっぱ。これ見てモーター、この光り方とか、なんかモーターショーで展示されてるミニオンカーの、ま、なんか車みたいな。すげーな、これすげーな。この横のね、ギリギリ感とかやばいっすか。めっちゃゴルフ回ってるすげーな。普段見ないですけど、まじまじ見たらすごいですね。やっぱすごいですね。これ何、元が、何これ、元何でしたっけ。何これ、なんとかマグナム、マグナムなんかな。どうやってこんなもっこりさせるこれ、あのなんかピクルス作るみたいな。午前中、一次予選の本部クラス緑色のエントリーシールの方が専用番号を用意しています。この後もよう再現してるんですよ。歯がレースに出ていない選手は教えてください。それが変に切って貼ったりもしてないですね。ウィングをカーブまんまいし、あれか、ラジオのボディ、ああ、そうか、それをミニ四駆に乗っ、そうか、あ、でもローラーついてる、ローラーついてるやん。両端がついてる。やっぱ何、光り方すごい、すごいですね。クリアのなんかアクリル板をその形に切ったんやん。すげえ、アンダーガード、これアクリルですって思って、すごいすぎる。ホイールの中も光ってる。あ、ほんまや。そうです。タイヤに稲妻マークがしてます。あ、ほんまや。お前稲妻マークや。そこはこだわりって言ってました。すげえな。なんか今日すごないっすか。いつもこんなんだ。いいよ、光りますけど、こっちの写真が多いっすよね。これすげえな。やばい。すごいな。これ貼るのちゃんと持ってきたよな。持ってきてるよ。これ僕好きっすよ。これ僕好き。大変やったよ。やったよなっていう。だってもう、あの、なんやろ、このキャノピーのとこもね。頑張ったな。よう折れへんかったな。そうですね。すごい。これな、ミニオン感。スタンプを押してくれましたからね。ちゃんと残して、ジャパンカップに足跡を。爪痕残したな。シークレットオブマイハート。ツイッターでも上がるしな。そうですね、上がる。だいぶ爪痕残した。すごいよ。お疲れ様でした、健一さん。これも記念に。入れておきましょう。綺麗に、綺麗に入れておいて、入れておきましょう。あの、額縁飾って。そうですね。入れておいて思って。そうですね。リビングに。そうですね。お疲れした、健一さん。責任持って持ってかれます。そうですね。じゃ
ゃあお疲れ様でした皆様。ジャパンカップ加藤源さんはあれがあるからチャンピオン決定戦があるから、はい、ああ来週そう来週です。いやどこに来て生きたなっていうそうっすね。え、あれってライブ中継あるんでしたっけ？あるんちゃう？あるか。じゃあライブ中継で応援しておきます。じゃあ皆様お疲れ様でした。ジャパンカップ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。